コロー刀とは、麻雀における役の一つ。四面ツイチ弱刀がすべて9杯だけで構成された、数両型。門前にこぼし、袋してもにこぼし。略して、ローと呼ばれることもある。二、こぼし役だが、大体はもしくは七イ一が、必ず複合するため、四こぼし以上が確定する。コロー刀を四、こぼし役とし、大体はもしくは七イ一とは複合しないとする。 解説書もある。大体和形の場合は、混老等大体話、七統一型の場合は、混老等七統一と区別されることもある。ちゃんタの大体和形式、または七統一形式の上位役であるため、ちゃんタとは複合しない。役配や、混一色などと複合しやすく、三暗光、三色同国と複合することもある。大体和形の場合は、負が最低でも四十不つくため、 万願以上が確定する。自廃を用いない形は、清白刀、逆に自廃だけだと、自一式となり、根老刀で使える、π13 種すべてを使うのが、国志無双であり、いずれも、役万となる。古いルールや一部のルールでは、門前三小星、袋こ小星としている場合や、門前三小星、袋しても三小星としている場合がある。また中には、 体体和や七統一を、役の定義に含め後、こぼし役として分類しているルールブックも見られるほか、体体型は後こぼしだが七体型は四、こぼしとしているルールも見られる。しかし現在の標準的なルールでは、体体和や三安闘、三闘子、三色道国といった統一系の役と同じく、食い下がりなしのに、こぼし役とするのが、一般的である。以下のイス型例でもに、 小ぼし役として扱う。袋下、ケース面前のケースな体系のケース。ありがとうございます。